赤い顔してどうしたの？いいえ、何でも。私も似合ってると思います。それもそうか。ま、一発芸は一発だからいいんだよね。芸だったの？じゃ、いいかな。行きますぜ。お腹ペコペコ。食べよ食べよ。グツグツ言ってるね。お鍋ですからね。本当です。体も温まりそうです。四つ貫のポン酢なんですか？あ、いいえ、むしろ逆です。大好きってこと？ええ、どちらかというとそうですね。だったらお鍋はちょうど良かったみたいね。あら、そうでもないですよ。
ズはお鍋に合うものとそうでないものがありますし、お肉と魚でも合うものが分かれるんですよ。へえ、そうなんだ。っていうか、ポン酢にそんなに種類あったっけ？四つ缶の味ポンを使えば大体外れはありませんから。別に適当に買ってるわけじゃないのよ。でも種類は意外とたくさんあるんですよ。柑橘系の味が濃いものや出汁の味が濃いもの、あとは醤油とのバランスで少なくとも数十通りはあるはずです。じゃあこのポン酢は葵さん的には OK？ 私はバランスがいいものが好きなので、このポン酢も結構好きですよ。まあ私の好みでですけどね。ねえ、ポン酢って魚にも合うの？ええ、合うと思いますよ。チカ子ちゃん、ちょっとポン酢貸して。せっかくだからこの素晴らしい調味料をサンデーにも味合わせてあげようかと思って。さすがに鮭缶は合わないと思うけど。そうかな。チャレンジ精神は大事だよ。チャレンジするのはサンデーだけどね。そんなことじゃサンデーは味の王様にはなれないよ。私のポン酢。いただきます。ほんと、おいしいね。じゃあ、私も食べよっと。葵さん、飲み物足りてますか？あ、大丈夫です。ありがとう。何やってるのよ、二人とも。
みたいですね。食べ過ぎたかも。まだまだいけるナリよ。平気みたいです。あ、大丈夫ですよ。もうお腹いっぱいです。私は食が細いから。ですね。わかりました。目の前だってのに結構時間かかったね。あなたにとってロックとは何ですか？パンクな問いかけというか。どうします？もったいないよ。おんぶはどう？おんぶ。そんな重くないでしょ。ま、ひろっち胸は結構でかいけど。
私そんなお金持ってないってば。おお、マジで？京介ちゃん社長さんみたいだね。了解です。あー、おいしいアイスだにゃー。めー、それ、あたしの顔。楽しかったです。Thank you.